覧いただきましてありがとうございます。賃貸の正木の内田です。本日は奈良市法蓮町にございます 2LDK の賃貸アパートソフィー2の2階をご紹介させていただきます。まずこちらが LDK のスペースとなっておりまして、こちらのスペースにはソファーやテーブルなどを置いていただいて、お食事を楽しんでいただいたり、家族で団らんしていただくスペースとなっております。こちらのリビングのスペースにはエアコンがついておりますので、安心して使っていただけます。またバルコニーは南向きとなっておりまして、バルコニーもこのように広々としておりますので、お洗濯物なども十分干していただけます。リビングの横には洋室がございます。こちらの洋室も非常に広くなっておりますので、寝室やお子様のお部屋に使っていただくのも大丈夫かと思います。また収納の方も、こちらにはですね、押し入れタイプの収納がございまして、こちら開けていただくとこのようにですね、かなり奥深くなっております。クローゼットタイプの収納がついておりますので、服をかけたり前の方は物を置いていただいたり、自由自在に使っていただけます。それではキッチンをご紹介させていただきます。キッチンの方は人気のシステムキッチンとなっておりまして、このように大変ワイドなサイズとなっております。二口のコンロ十分置けますし、こちらですね、ベッドカートリッジ必要になっておりますが、浄水器付きの蛇口となっております。収納の方も上の収納とこのように下の収納とたっぷりとございますし、冷蔵庫を置いていただくスペースや食器棚などを置いていただくスペースもこのようにしっかりと用意されております。また給湯のリモコンの方もすぐ手の届くところについておりますので、こんな感じでですね、温度変更をすぐにしていただくことができます。そして奥にもう一つ洋室がございます。はい、こちらの洋室も広さこのように十分ございまして、収納の方もこんな感じでたっぷりとございます。こちらも奥行き結構ございますので、たっぷりと収納していただけます。それでは水回りをご紹介させていただきます。とその前にですね、こちらのお部屋、モニター付きのインターホン、こちらカラータイプついておりますので、このように外の様子はすぐに分かります。そしてこちら出ていただくと、まずは、ウォシュレットタイプのお手洗いとなっております。まず奥のお風呂からご紹介させていただきます。お風呂の方はですね、しっかりとした広さと浴室乾燥機などの設備の方が大変充実しております。また洗面所に、行きますと、こちらですね、室内の洗濯機置き場と独立の洗面台ですね。洗面台の方はこのようにシャンプードレッサータイプとなっております。そして、2階のお部屋ですが、玄関は1階です。こちらを降りていただければすぐに玄関のスペースとなっております。玄関にはこのようにコの字型の大きなシューズボックスついておりますので、すっきりと整理して使うことができます。はい、それではお部屋のご紹介はこれで終了いたします。気になる条件は賃貸のまさきのホームページをご覧ください。奈良のおもてなし奈良心賃貸のまさきでは、皆様のお部屋探しを全力でサポートいたします。ご視聴ありがとうございました。